です。今回ですけども、努力したことないでしょ。努力したことないとか、そんなんでさ、そういう考えになっちゃうの。だからアドレナリン振ってきて、適当に適当にこれやったでしょ。適当にやってないんだけど、こっち毎日素振りしてるけど。やってんだけど。トレーニング教えて、トレーニング。どんなトレーニング。あーいとまたーって左だと、あーいとまたー、はい、早く、やろうって、やれよ、早く。ここはやってほしいよな。やってほしいよ。なんで文句言うんやってやってほしいよな。何やってんのヘラヘラして。ひかるさん、もうちょっとテンション上げていこう。はいはい、あっち向いて、あっち向いて、見えてないから画面向いて、はい、せーの、あいつまて、はい、あいつまて、はい、あいつまて、はい、はい、ありがとう。あ、なんですか、ちょっと、え、何誰、次喋る番。誰？ちょっと台本とかないから。びっくりした。今日めちゃくちゃいいと思う。本当ですか？動画大丈夫ですか？完璧ですよ。完璧です。本当ですか？完璧完璧。多分見てる視聴者の皆さんもデス好きになってると思う。本当？失礼なこと言い過ぎでしょ。うん。マジで。謝ってください。はーいと言いまったーん。今のは別に笑い我慢するところだから、みんながね。ほら負けみたい、そこで笑ってもねえ、なんでこうなっちゃうの。なんなんだろう、いつもですよ、お前最高に面白い。いやー、なんかミスしてます、大丈夫ですか。いや、ずーっとミスしてる。ずっとミスはしてるんですけど、でもずっと面白い。おもろいね。あー、難しい。今回ね、まあ、ちょっと因縁があったデスさんと、まあ、直接対面したんですけど、なんか想像してた結末じゃない結末を迎えましたね。あ、確かにね。あんなんなんか思ってなかった。思ってない。デスさん覚醒したんですよ。した完全にね。まさかこっちからヒカルさんと波長が合うってなるとは思う。いやー、確かに僕はなんか波長合ってないと今まで思ってるんで。なんで正直いいのよ、そこは。正直ね、正直それは多分本音。なんか連れてんなと思ってんすよ、どこまで行っても。まあでも面白かったんで、面白かった、視聴者の皆さん楽しまれたらなと思います。じゃあ、終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。悔しなってきたな、俺。なんでお前解釈チャンネルそれかしこで。お前解釈チャンネル5回ぐらい出ててやな。こんなおもろいの隠し持っとったんやったら、お前何がしこれねんな、お前。いやいや、本当ありがとうございます。今のは愛と今点欲しかったの。今なんて言ったの。ありがとうございます。